新しい章に行った。温泉の章。それは地中から湧き出る温水。いや、何を語り出した。以上の香水および水蒸気、その他のガスのことである。温泉の効能はその主成分により細かく分かれている。しかし入ると、いい湯だなって。簡単な声を流さずにはいられないのはどの温泉も同じだ。温泉は紳士淑女の社交場としての価値も大きい。裸と裸の付き合いの前では文字通り隠し事など不可能だ。タオルなどという薄い布切れ一枚では人と人との心のフィールドを邪魔することはできないし、何を語ってるんだ。男性と女性が同じ温泉に入ることはできない。いや、混浴もあるよ。男湯、女湯と厳密に区別され、その間は富士山より高い壁で仕切られている。過去に何度もその壁を登ろうとした猛者もいたが、無事に生還した者は皆無。皆無かよ。覗きいけない。温泉とは癒しである。温泉とはロマンである。温泉とは素晴らしいものである。素晴らしいものである。温泉に入りたくなってきたじゃないか。こんなの見せられて。なんで急にこんな話になったんだ。ギャグ会か、ギャグなのか。なんちゅう、タオル3枚も使ってるぞ。神楽さんを見つけることはできませんでした。でも明日も任務は続きます。今日のところは温泉で疲れを流すことにしました。疲れを流そうか。タオル3枚も使わずにバスタオル1枚でどうにかしろよ。あ、お嬢様。お前ら同じ格好してんじゃねえよ。ヨミさん、多分そういう着せ替えで服があるんだろうな。帽子と上と下と。温泉に来ているということはまだ神楽さんを始末してはいないようですね。お前分かってるくせに何を言っているんだ。疑似空間装置とかいうのを渡しただろう。ええ、その通りです。いやーいやーいって感じで頭の中で思っているのか。そう、それは安心しま…危ない。危ない。床は滑りやすいですからお気をつけくださいね。なんだよ、新しい画像が出るのかと思ったじゃないか。お嬢様、助けていただいたのはあれですけど、あの、そのお嬢様の手が…そういや、今作新しい画像はないな。え、もみもみ…何してるんだ。ごめんなさい、違うんです。私別にそんな触るなんて。もみもみ…なぜそんな動きをしなければいけない。わかりましたから話してください。誰かに操られているのか。でも私も滑ってしまって。もみもみ、何をしてるんだ一体。もうやめてくれよ。もう話しましたから、これで大丈夫です。思わぬ先制攻撃でした。でも私もやられっぱなしというわけには。ひどいギャグ回だな。お嬢様、いつかあなたが言っていた裸で会話というもの、今ここでやりましょう。ここで怠慢するのか。武器はどうするんだ。ただし語り合うのは言葉ではなく剣と刀で。剣と刀でいざ参る。服はどうなるんだ。服を着るのか。ひどいバカゲーだな。服がない。剣をどっから持ってきた。いざ真紅の道に舞い散れ。さあ戦え。バズバ。こうやって超ひどいな。まじまじと眺めていますと、お体の方も豊かなのですね。お前に言われたくないよ。見ないでください。あなたこそ立派な腕ではありませんか。スーパーアーマー強すぎだろ。スーパー…何それ。タオルの下に服を着ている。栄養が全て胸に行ってしまったみたいで献身できない。献身できないぞ。羨ましいで
です。タオルの下に服を着ている。変身はもうしてる状態なのか。ちょ逃げろ。ひどいなこれ。なんか回復アイテムないのか。勝てる気しないぞ。何もせずともそんなに美しいお肌を維持するなんて。レベルアップでもしない限りこんなの倒せないぞ。でもヨミさんの方がお肌は綺麗です。ちょお嬢様の方が美しいお肌です。ズバーズバー。なぜか反撃されてる。お待ちください。なぜ私たちは褒め合いを。来るな。もうこれ気を取り直して。ちょ勝てるわけないだろ。こんなスーパーアーマーが強すぎるやつに。おかしいな。タオルの下に服を着ている。服か。絶対に屈しません。これレベル上げをどっかのステージでしてこいっていう意味なんかな。倒しようがないぞ。ほんとどんな攻撃をしてもひるまずに相手が攻撃してくるっていう。いざ真紅の道に舞い散れ。舞い散りたくない。こうするしかないのか。ちょ回避もないし。豊かなのですね。見ないでください。全然聞いてない。このふっ痛い。立派な胸ではありませんか。緊急回避もない。緊急回避ないのかな。お肌のキメも細かいですし、痛い。お嬢様こそ張りのあるお肌ですわ。ちょどんなお手入れをされているんでしょうか。どうにかして。そんな私は別に特別なことなんかないのかな。何もせずとも。コンボが繋がってる。コンボが繋がってる。跳ね返されてる。でもヨミさんの方がお肌は綺麗です。何褒め合ってるんだ。技あり。ズバババババ。技あり。お待ちください。なぜ全然減ってない体力。わかりません。戦闘中なのに全然体力が減っていない。気を取り直して。あ、全然減らない。技あり。危ない。X2 回押したら焼きつけて。あれ、マップ立つ。オーカサビとなれっていうの2回攻撃できる。なんでこっち攻撃中に吹っ飛ばされるんだ。相手の体力全然減ってないじゃないか。飛ばしてる。痛い。必殺叩き切れ。これだけ。ゼロ戦。逃げろ。飛ばせ。うお、怖い。シグムンとしてた。ほんとひどい。逃げろ。たまれ。もうここでこうするしかできない。ためろ。これでためていくしかない。食らってる。遠距離攻撃で微妙に減ってるだけ。怖い。ちょ回避できない。両弾吹っ飛んだ。吹っ飛んだけどまだそんなに無理だろ。どうしろって言うんだこれ。ひどいな。時間かけて頑張って戦っても勝てない。やっぱりレベル上げろってことか。なぜそんなレベル上げをしなければいけないっていう。
さあレベルホムラの半分だからな。ホムラですらあんだけダメージ受けてるんだから、そりゃレベル上げしないと勝てないんじゃないのか。なぜそんな面倒くさいゲームになったんだ。こうやってまじまじキャンセルもできないし。お体の方も豊かなのですね。また同じ会話してる。見ないでください。あなたこそ立派な胸ではありませんか。そんなことありませんわ。ちょ、技あり。ただどんな栄養がすべて胸に行ってしまったみたいで、お肌の何をしても吹っ飛ばされる。羨ましいです。お嬢様こそ張りのあるお肌ですわ。今日もう何をしても弾かれるってどういうことだよ。そんな私は別に特別なことなど。あ、もう何かされたらすぐにジャンプして、ジャンプしてこれをしろってことだ。痛い。お嬢様に顔向けできない。でもヨミさんの方がお肌は綺麗です。避けられた。いいえ、お嬢様の方が美しいお肌です。もうダメだ、勝てねえぞこれ。お待ちください。こんだけ攻撃してるのに。私たちは褒め合い？わかりません。戦闘中なのに。どんだけ攻撃しても。気を取り直して。いざ。ここまで。なんだこれ。レベル上げな、ほんと勝てないぞこれ。こんなはずでは絶対に屈しません。レベル上げって言っても20ぐらいまで上げないとダメだろ。無茶だろう。カットしまくりだなこれと言いながらカットせずにそのまま頑張るけどね。いざ真紅の道に前一で行け。こうやって飛ばせ。まじまじと眺めていますと、だいたい体力が全然違うじゃないか敵と。お体の方も豊かなのですね。見ないでください。よし、そのまま削り切れ。立派な胸ではありませんか。よし削ってる。ランクでも下がったか。栄養がすべて胸に行ってしまったみたいで。よし、このまま切れ切れ。お肌のキメも細かいですし羨ましいです。お嬢様こそ張りのあるお肌ですわ。危ない。食らったらすぐにされているんでしょうか。すぐにジャンプして跳ね返せばいいのか。特別なことなど何もせずともそんなに美しいお肌を維持するなんて。そう、やめんか。で、おお、戦い方が分かったぞ。お肌は綺麗です。よし、ピヨったからお嬢様の方が美しいお肌です。ピヨったところでズバー、いい感じ、いい感じにぶっ飛ばしてる。私たちは褒め合いを。こんだけ仲がいいんだよ。わかりません。戦闘中なのに。怒ってる。なぜか吹っ飛ばされる俺。気を取り直して。いざ。危ない。させるか。無敵技で跳ね返す。ズバー。あかん、やってもた。危ない。倒せるか。全然倒せないよ。一式。よし、相手ピヨってる。飛ばせ。後ろから、後ろから。ちょちょちょ。危ない。危ない。空中攻撃。ちょっと体力回復したい。続け。ちょ、空中攻撃。空式ってそのまま行け。危ない。空式。続け。うう、シグモントさせるか。一式通じてない。ちょ危ない。このままいけいけいけ。削れろ、削れてしまえ。終わった。
なんだこの鬼畜な強さ。こんなはずではって、それ俺のセリフだ。もっと無双するようなゲームだったぞこれ昔は。完了です。体力多いし硬いし、逆に相手の攻撃力がめちゃくちゃ高いし、なんだこれは。いいえ、まだまだです。貧乏生活で養った体は頑丈だけが取り柄です。全く頑丈だったよ。お嬢様と一緒にしてもらいたくありません。ほんと強すぎた。まだやるか。ボインとボインの大喧嘩、なんとか知って覗けんか。覗けんか。旅の恥はかき捨てじゃんか。なんとか勇気を出せんのか。旅の恥はかき捨ては昔の話。今はツイッターだったりいろんなサイトに晒されるよ。なんですかこの奇妙な歌は。この声は。この声は。なんだよ。私たちの声を聞いて隣の男子浴場で殿方が興奮しているようですね。なんか冷めてきましたわ。仕方ありません。ここは一旦休戦にしましょう。何しに来たんだここに。飛べ人間になりたいと切に願う。わかりました。それが妥当だと思います。そんなこと言う人はいません。やっとクリアした。当然の評価ですね。きついわ。強くなりました。これずっと温泉会が続くの。